あの二代目の間抜け。邪魔するぜ。おお、感心するぞ。うちの銀で作ったこ、たったの、いてめえこそなめんなよ。どんな大金だって。一リーフを笑うやつ。俺らは決めた。田舎のどうす。何？土地主はいつでも土地を買い戻すことができ。そんな文言、初めは契約書に書かれてなかった。後から土地主様が書き足したのさ。馬鹿正直な親父さんは気づかなかったが、おかげでこっちは丸儲けだぜ。鉱山も労働。はっ。てめえら、親父を騙。そういうもんす。賢いやつが。切れたぜ。いいな。俺らの町を取り返す。行くぜ、ギフ。行くぜ。しっかり働いてもらうぜ。くらいやがれ。かかってきな。行きましょうぜ。こっからだ。くらいやがれ。幸運の矢。これ俺ら。行くぜ。
食らいやがれ。やるな。かかってきな。働いてもらうぜ。よっ。こっからだ。お。ふ。くらいやがれ。は。よっしゃ。幸運の矢。おらおら。くらいやがれ。エボレットピラー、かかってきな。てっ、くらいやがれ。いくぜ、幸運の矢。エボレットピラー、ほらほら、どうし、チェ、ゴミの、てめえら何を、さっさとこいつを片付けねえか。へ、いいぜ。しっかり働いてもらうぜ。くらいやがれ。こっからだ。お、くらいやがれ。いいもんは分け合わねえとな。ま、待て、イノちゃん勘弁し、金ならたんまりある。お、俺らが稼いだ金、これだけありゃ、ま、悪く思うな、俺。そうかい、じゃ、できるか、あのか、そういや土地の契約も、俺も親父も、あ、何者だ。言えるか、言ったらただでは。あ、そう。ああ、大富豪ロックブリリアント様だ。な、ロックのほやさん、すべては小作だったのさ。嘘だ、なんかの間違いだ、なことするわけ。